やってきました。うどんそば、いくまうどんさんでございます。こちらね、静岡県浜松市にあります。すごいでしょう、ここもう昭和も昭和超昭和、すごい作り、今まで行った中で過去一番のね、老舗というか作りがすごい、もうこんな感じのね、年季の入ったお店でございます。さあこちら行ってみますよ。なんかいるな、なんかいるぞ。ヤバいるよ、ヤバいる、おはようございます。いたの、いましたね、ヤバいる、すごいね、こうすごいですよ、めちゃくちゃ年季入ってます。年季入ってるね、いいね、いいですね。ここはうどんそばだよね、うどんそば、ヤバいるの大好きなおそばでございます。うん、でもね、ヤバいる、噂によるとね、腰ないみたいよ。マジで、うん、ついに来た、柔らかそばうどん、年配の方がね気合い入れて作ってるみたい。うん、行ってみよう。はい、はい、店内入っていきます。お、すごいじゃん、テーブルもすごいね、もうこれ昭和初期だね。椅子もいいね、ガムテープが貼られていて、すごいすごい、このテーブルがいいね、懐かしさしかない。ほらほら、お座敷もあります。おお、お座敷もいいね、昭和初期のね、家、家メニュー出てます。天とじうどんそば、何で500円、大盛りで550円ってめちゃくちゃ安いじゃん。天ぷらうどんそば、卵とじうどんそば、月見うどんそば、みかけうどんそば、冷やしうどんそば、ざるうどんそば、安っ、400円、440円とかめちゃくちゃ安いね。ワンコインで食べれちゃうってやつだね。これはラムネ150円だって。山よりラムネ飲む、大丈夫？いや、大丈夫。あれ、お姉さん、ここ何年やってるんですか？60年朝何時からやってるんですか？朝9時半からね、毎日やってるんで、すごいね。晩ぐらいまでやるんですか？あー、5時半頃まで。駐車場ないですよね。あー、線路の向こう側に駐車場があるんですね。50メーターぐらい先にね、駐車場がありますと。お、来た来た。こちら、大盛り、はい、食べます。大盛り、はい、ありがとうございます。どういうわけ？はい、そうです。もう取ってます。はい、はい、そうです。はい、はい、これがね、金とじうどん、大盛り。はい、これがね、山への月見そば、並440円ね。お、上からね、あれかけてあるね、卵が若干白く。はい、山屋どうぞ。ピンとリューがね、大盛りだからね、550円。それでは、いただきます。いただきます。うー、天ぷらか、ほぼ天ぷらがね、卵で閉じてるんですね。そう、うん、ほぼほぼ私みたいなのがすごい効いてるよね。うん、すごい、すごい。うん、休み、仕事です。僕たち休みないんです。はい、うどん？添加物なしのうどんってどういうこと？あの、手打ちってこと？手打ちとか一応、まあ、練って、自家製うどんなんだ。そうそうそう、すごいな、それは。へ、え、ぇ、ー、
まあ、確かにね、違うなと思ったんだけど、うん。ヤマエル分かった？自家製のそばの違いが。本当に分かったかな？そばがうまく出来上って伸びたポロポロ出しやすい。おそばって難しいんだよね。まだうどんはね、あの粘りがあるのに、そばは粘りないじゃん。細くなるとパラパラになっちゃったりでね。60年経ってもまだ難しいってこと？へえ。やっぱその意味によって違う。ああ、やっぱね、言いますよね、そうやって。やっぱ違うんですか、湿度とかそういうので毎日。おお。やっぱ夏と冬が違ったりするんですね。それ職人技だね、やっぱ。ね。ちょっとの差が。へえ。そうなんだ。ちょっとの違いでね、うん、湿度が多いときとは、うん、テレビではそういうのね、聞いたことあるけど、実際そうなんだ、すごいね、このこだわりのうどんが400円、500円で食べるってすごいよ、ね、美味しかったね、完食、ごちそうさまでした、うん、お母さんの味が染みてた、誕生日してください、はい、2人で食べて1000円で10円を釣りくるってすごくない、はい、すいません、一緒でいい、はい、すいません、ありがとうございます、ヤマエル美味しかったですね、食べてきたよ、食べてきましたね、生馬うどんさんね、すごいじゃん、ここ。そうですね。手作りで。手作り。もう60年の味。お母さん、なかなかすごいね。一人で。ねえ。いやー、やっぱそういう話を聞くとね、なんか倍おいしく感じるよね。そうですね。来れてよかったね。ねえ、ここはもう、すごいよ。穴場中の穴場。超穴場でございます。おいしくいただきました。ということでね、本日は。静岡県浜松市にありますね、生馬うどんさんからでした、バイバイ、バイバイ。